はい、酒好きな俺の飲酒動画を始めていきたいと思います。今回は、ビール、サントリーの麦の芳醇という、これはオールモルトビールですね。こちら、値段が180円。限定醸造。お得意の。スーパーで売ってました。うん。贅沢なコクと苦味。天然水 100% 仕込み。麦芽 100% の生ビールです。うん。珍しいですね。アルコール度数 5.5%。うん。いつもはこういうの、限定醸造系はコンビニで買うんですけど、普通にスーパーで売ってたんで、うん。ちょっと、あれーと思って。まあいいや、買ってみるか。という感じです。それではいただきましょうか。贅沢なコクと苦味ですか。割と苦い。じゃ、乾杯。全然苦くない。むしろ甘いです。コクもほとんどない。すっきりした。軽い。軽いです。香りもそんなに感じられない。まあでもライトな飽きのこないビール。って感じでしょうかね。まあ贅沢なコクと苦味は全く感じられないですけどね。まあね、新しいキーボード買いました。そしてこれ薄くこれカバーですね。今日キーボードカバーもですね買いまして、このキーボード自体500円ぐらいなんですけど。まあ、悪くはないけど、良くもないかな。前使ってたキーボードが確かバッファローだったんですけど、バッファローのやつの方がいいですね。これエレコムですけど、ちょっと使い、ちょっとあれかな。使いやすさで言うと、やっぱり、バッファローの方がいいかな。キーボードでね、一番安いので、
うん。ワイヤレスキーボードとかもありますけどね。ワイヤレスか。まあでも一番安いのが、やっぱこの、あれかな、500円ぐらいのやつがあるんですが。多分これが一番安い。あ、700円。あれ ?700円か。もうちょっと安いのあればいいんだけど。700円ですね。これが一番安いかな。まあでもこれだったら、バッファローのやつの方が良かったかな。ちょっと使い勝手があんまりよろしくない。やっぱキーのね、ちょっと、出具合、高さがこれ低いですね。500円ぐらいで、ないかな、キーボード。ハードオフで100円で買っとこうかな、キーボード。それでもいいですけどね。まあ、こんなもんか。まあそんなもんです。キーボードはやっぱり、もう、壊すこと前提に、一個ぐらいちょっと多めに、予備のキーボードを買っといて、みたいな感じで、した方が、多分、いいのではないかと思いますね。やはり。なくなると壊れちゃうと困るんで、結構しばらく。
待ってな感じでね。これはちょっと、まあ値段が値段というか普通のビールですからね。ということを考えて、まあ、まあ普通の麦芽 100% ビールって基本的にまあそこまでコクもないとは思う。ってほどでもないのか。まあ至ってシンプルな普通の、まあ、ビールかなぁ。今日が22日。なぜか、今日ね、あのクリスマスの、あのケーキを家族で食べました。家族でっていうかね、家族が買ってきて。なんで?と思ったんですけど、まあいいか。まあいいかっていう感じです。はい。コクが三つ星、甘みが四つ星、香りが三つ星。まあ、突筆するところといえば、苦くない。ので、結構甘さが感じられました。で、おすすめ度三つ星。まあ、普通です。特にこれといって、あれもないので。うん。これをわざわざ限定上手にするというのが理解できない。ですね。うん。ということでご視聴ありがとうございました。